皆さんこんにちは、さとみ先生です。今日は綿棒で描く冬の制作を作っていきたいと思います。それではスタート。用意するものはこちらです。絵の具、パレット、そして綿棒、画用紙です。今回は白い画用紙を使っていきます。はい、それでは早速描いていきたいと思います。今回は冬の制作ということで、ちょっと3つくらい描こうかなと思ってます。白画用紙なので、ちょっと雪だるまは水色の絵の具を使います。いつもの筆を使った絵の具と違って、このように点を描きながら絵を描いていくので、結構集中力もつくんじゃないかなと思っております。綿棒の太さもいろいろあるので、お好みで使っていただければと思ってます。頭の中でイメージしながら描いていくので、想像力もつく制作になっているんじゃないかなと思います。この制作は絵の具に水をつけないので、本当原液のまま描いていく制作になっております。イラストをイメージしながら描く場合は、幼児組さん 4,5 歳がおすすめかなと思うんですけれども、この点の感触だったり色のつく感じが楽しみたいのであれば、乳児クラスの1歳2歳でも楽しめる制作なんじゃないかなと思います。綿棒をつける時の力の加減で丸が大きくなったり小さくなったりするので、パーツによって力の加減を調整してみるのも面白いかなと思います。点を描くだけではなくて、点同士をくっつけることで大きな丸も描けるので、アレンジしながらやってみてください。次は、冬の帽子を描いていきたいと思います。たくさん描いていると毛先がケバケバしてくるので、ちょっと気になる方は新しいものを変えて作ってください。最後は雪の結晶を描いていきたいと思います。雪の結晶は水色のイメージだと思うんですけれども、イラストなので好きな色でもいいかなと思っております。なので今回はいろんな色を使って描いていきたいと思います。はい、描けました。じゃーん、こんな感じです。どうでしょうか、冬の制作に見えますでしょうか。で、今回はちょっといろんな色を使って鮮やかに描いてみました。で、綿棒を使うので結構ね、集中力つくと思います。楽しく制作できると思いますので、よかったら皆さんも作ってみてくださいね。この動画が良ければチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。